料理を見た時に美味しそうって思う色って必ずあるんですよね。一般的にやっぱり赤い色があって、鮮やかな色があって、さらにそれを補足する色があって、想像できるこうジューシーさとか、なんとなくこう色でさらに乗っていくわけですよ、味が、想像の味が。で、今日はすごく素朴なトマトソースを作ります。まずですね、豚の下ごしらえですね。まず折れないように小筋切りをして、筋切りしたらバットに戻して、ここに下味入れていきます。下味の塩コショウ、でさらにソース絡みやすくなるように片栗粉をまぶしておきます。じゃ次にソースの下ごしらえしていきますね。皮のまま1センチ角くらいですかね。まあこれ全然アバウトでいいです。ただマッシュルームですね、マッシュルームはスライス、でマッシュルームスライスできたら、今度はニンニク、みじんですね。さらにイタリアンパセリ、これも刻んでおきます。ただフライパンにまずオリーブオイルをひいて火つけます。ちなみに片栗粉をまぶした後にこうやって置いておくと、こういうとこつくじゃないですか。これ余分に油吸っていくんですよ。なのでちょっと落とす、じゃないと油足し足しになっちゃうんで。鍋肌に当たっているお肉の部分が完全に絡むようにして、でちょっと今日分厚いので蓋して火を入れますね。豚肉はこう押して弾力がしっかりギュッと締まっていればもう火は入ってますね。次ソースなんですけど、ちょっとね、豚の脂の方がオリーブオイル多いので、こうなった場合は少し油を半分ぐらいかな、全部取っちゃうとちょっともったいないんでね。ここにオリーブオイル、ニンニク、マッシュルーム、トマト、塩、ちょっとだけこう、なんていうかな、トマトの中の種のジュルっとした部分が溶け出す感じまでしてあげると、それに合わせて表面もちょっとトロッとしてくるんで、最後イタパセ、まあお肉見えて、ちょっとお肉ジューシーそうだなみたいな。で、赤色がちょっととろけていて、口の中の食感がちょっと想像できるじゃないですか。で、色はしっかりと生えているっていう状態ですよね。想像のしやすいレシピですね、これはね。はい、完成です。